皆さんこんにちは、編集担当のアスムです。皆さんは毎年開催されている世界最大級のゲームイベント E3 は知っているだろうか。ここでは世界の有名ゲーム会社が集い、毎年世界で期待されている新作ゲームの発表が行われるのですが、なんとそんな一大イベントが今年はオフライン、オンラインともに中止されたことが分かりました。ということで今回のゲームニュースは、 E3 の2022年開催が正式にキャンセルへ、オフライン・オンラインとも開催を見送り。記事はオートマトンより引用しています。アメリカのゲーム業界団体エンターテインメントソフトウェアアソシエーション ESA は3月31日世界最大級のゲームイベント E3 エレクトロニックエンターテインメントエキスポについて、オンラインイベントでも開催しないことを発表した。 ESA は今年1月すでにオフラインイベントを開催しないことを発表済み、今回の発表によりオンライン開催の見込みもなくなり、2022年の E3 は正式にキャンセルされたことになる。 E3 は例年アメリカのロサンゼルスコンベンションセンターを会場として開催されていた。入場できるのは業界関係者のみに限られるものの、近年の来場者数は6万人以上を記録。世界最大級のイベントとして開催されていた。しかし風向きが変わったのは2020年、新型コロナウイルスの影響により同年の開催はキャンセルとなった。翌2021年には初のオンラインイベントとして開催。各社のプレスカンファレンスや出展者によるショーケースなどのイベントをオンライン配信し、無料で誰でも視聴できる形態で行われた。そして2022年の動向が注目される中、今年1月にはオフラインイベントを開催しない方針を発表。さらに3月31日オンラインイベントの開催も行わないことが発表されたわけだ。 ESA は発表の中で、組織のエネルギーとリソースを2023年の夏にオンライン・オフライン双方で開催する E3 に集中させると言及。現地で楽しむ場合もデジタルデバイスで視聴する場合も、2023年のショーケースは新たな形式とインタラクティブな体験を通じてコミュニティメディア業界を一体にするだろうとしている。 E3 が中止となったことで大手パブリッシャーらの動向も注目されるところだ。すでにエレクトロニックアーツは海外メディア IGN に対して、2022年の同社イベント EA プレイライブの開催を見送ることを明かしている。他企業の E3 シーズンのイベント開催有無についても情報が待たれるところだ。次回 E3 は2023年に開催予定である。以上が記事の内容でした。それではここでネットの反応を見てみましょう。 Wii U 出してから任天堂は収録した映像を流すことに切り替えてたのは軽眼だったよね。 E3 やらんくても任天堂は忍耐やるだけで良いんだもん。ゲーム業界の祭典 E3 が今年開催を断念することになった。その年のゲームトレンドが読み取れる祭典だっただけに、開催されないのは非常に残念。ゲーム企業は独自にイベントを開かざるを得なくなったね。別に E3 が開催されようがされなかろうが、2020年の時のように任天堂が独自に任天堂ダイレクトでソフトラインナップ情報を配信するだろうから、個人的には E3 の開催は割とどうでもよかったりする。今年の E3 はオンラインも中止らしい。ただここ数年の任天堂は E3 の1ヶ月後に大型発表をするから、あまり E3 が重要視されなくなったのも事実。 E3 で発表するより任天堂ダイレクトでの発表にシフトしてきてるとはいえ、その他のメーカーにとっては大きなイベントなので早く開催できるようになるといいな。
あれれ、夏の E3 でスプラ3の発売直前大量情報公開来たるんじゃないかと予想してたんだけど、イベントそのものが無視か。エイプリルフールじゃないよね。情勢的にドイツで開催のゲームズコムも規模縮小とかありえるし、下手するとまともにやるの TGS くらいになりそう。ゲームに限らずオンラインでの複数の会社が集まる見本市は難しいが、大企業は自身で忍耐のような宣伝配信するのと大して変わらんし、中小は大企業の宣伝にうずもれるし、残念だけど中途半端なもの出して結局誰も楽しめないなら思う存分楽しめるリソース割くべきだよね。オンラインだけじゃ盛り上がりもいまいちだし、かといってオフライン野郎にも騒がれるだけだし、まるでエイプリルフールの嘘のように聞こえる。切ない気持ちだけど仕方ないだろうね。コロナの状況の中でまだ国際的な博覧会も無理だから。日本では感染者数が減らないまま第7波突入かとも言われてるのに、どこも普通にイベントをやるようになってしまってるから完全に麻痺してるけど、海外はシビアな判断を失ってないね。オンラインだと開催意義が薄いということなのか、そういうものなのか、どうせ行かないのでどうでもいいんだけど、トレンドに上がったりして盛り上がる要素もあったとは思うので少々寂しい感じはあるよね。マジか、ネット上でのイベントもなしか。残念だが、せめて同じくらいのタイミングで各社情報発信してくれることを祈る。特に忍耐、時代の移り変わりを感じるねって思ったら、来年はやるのか。2023に集中するとは書いてるけど真意は気になる。2年前もE3 が中止になったんだが、ここで恐ろしいことを一つ。その時は6月の任天堂ダイレクトもなかった。以上がネットの反応でした。どんな理由であれ E3 が開催されないのは寂しいですね。各社の配信があることを信じて待ちたいですが、 E3 というゲームファンはもちろん、そうでない方でも見るような場がなくなった以上、独自で配信もしないなんて企業も多そうです。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、グッドボタンお願いします。あゆなのゲーム実況もありますので、そちらもぜひご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。